はい、今はせいくんの山に来て原木ですね、玉切りのお手伝いに直樹さんが来てました。やっぱ全然違うわ。違う、全然違う。やっぱ最高だよ。そういう時いいやった。ここにあった木を切ったやつっていうこと？そおお。う。6メートルぐらいうん。の大木がボンボンと。生えてたんだ。うん。でそれを伐採してで今玉切りしてる。玉切りして薪にする。うん。まあ、けど赤松だった。ああ、そうなんだ。うん。まあとりあえず薪用として。うんうん。これはこっち側に2メートルの切ったやつあって、これ製材するらしい。あ、へえ。ないやつは玉切りしてとかね。あとは薪割り切って。薪にするってね。全部やるらしい。ああ。すげえ量でしょ。そうだよね。なんか奥にも見えてるもんね。ここいらへんさ、まだこういうふうに積んでない状態だったから、朝一から来て積んでって積んでここいらへんが綺麗になってきた。あ、じゃあそこの奥のやつも積んだの？そう、奥のやつもああ。朝からいい感じでチャッポチャポだね。チャッポチャポだね。ここら辺来てます。どこ？ここ。いいよいいよいいよ。ここと、ここら辺。なるほど。こいつが太くてね。美味しい地べたに置いてあるからかな。そうそうそう。やっぱね、これ結構枝入ってて節多くてさ、切れねえんだ。ああ、確かにすげえ。やっぱ赤松の匂いいいな。うちも多分2メートルで取れる。取れるかなと思います。さあ。せーの。ああ。せーの。せーの。よいしょ。せーの。よいしょ。あ、切れるな。うん。はい。はい。よいしょ。帰ってかまぐ。そいつが。せーの、あ、いく。よし。せーの。はい、せーの。はい、じゃ。綺麗に乾かげた。乾きやすくなるね。乾きやすい。こいつ重いな。
松もやっぱり割れやすいの？松も脇割りするときにやっぱ割れやすい？割れやすいけど、杉ほどではないか。節入ってる分、ああ、杉が一番割れやすい。うんうん。この萩だ。朝7時からやってるので今でちょうど4時間ですね。あ、違った、5時間。2人はもう気にしてないけど結構ひどい雨ですね。やば。バッタンか？バッタン。いくよ。せーの。お、いいじゃん。終わりました。お疲れ様。本日の作業終了です。びしょ濡れ。大雨の中玉切り。ラストが一番大雨だったね。正在するやつ、巻きにするやあ、また強くなってきた。土砂降りっす。お疲れ様でした。はい。つ。もどうもうびしょ濡れだから、カッパすら来てね。ね、せいくんカッパもなしだからね。よし。いや、最初は来てたんだ。あ、そうなの？暑かったのか。で、俺来てるけど、無意味だ。二人とも着替えだね。まあ、けど、せい君の山、片付いてよかったね。ああ、よかったよかった。最初こういう状態だったら。あ、こういう状態ね。あまあ、これよりは多少良かったけど。あ、とりあえず空き地ができたね。空き地っていうか開けた場所ができたね。巻き割りもしやすくして、次の作業がやりやすいね。要は凄まじい量の巻きが取れるんでしょ。これ今のところ弟さんのところでしか使わないの？いや、俺も使うかなって山で。ああ、そうなんだ。あと寄ってさん用。おお、こいつ自体もね、まあ、こう乱雑にしてるとどうしようもないけど、綺麗にしちゃえばね、草刈りして、で、すぐ、管理しやすくなるからね。もう2週間前草刈りしたばっかりにこれで。あ、そうなの？だろうね。だってコミカ見ても、まあ確かにねちゃんと草刈りしてんだなっていう感じには見えるけどね。すぐ伸びるもん一瞬ね。じゃあご飯ですね。山に行って着替えで。着替えてご飯だ。あ、そのゴムを外すんだ。クリップタイプか。だから落ちてしまったわけだ。引っ張るとか水流がかかるっていうわけじゃない。うん。前後にちょっとずれなければいい。確かに。やたらネジが短いから。その下のさ、丸いのは何のためにあるの？これは今からよいしょこうやってここにもああ、なんか丸い。そういうものね。ああ、動かないぶっ刺すわけだ。それ何？チェーンオイル。ああ。乗った。ちょっと左側タイヤ外れ、ああ、なんとかや。近くに寄って取ればいけるか。せいくんのとこって庭師さんが入ってるの？いや、俺やってる。マジで？せいくんやってんの？すごっ。上手だってば。松の木はじいちゃんやったけど、こあういうこっちは俺やってる。あ、あ、そうなんだ。すごいね。おじいちゃんも松の木もできるんだ。すごいね。これ自分で管理って。桜だよ。
これしだれ桜なの？左すごー、かっこいいね。かなり綺麗だよ。綺麗だと思う、これは。庭からいや、もう庭もめっちゃ立派だからちゃんと手入れされている。ツツジもせいくん、やるときはやる。これは基本はじゃあおじいちゃん？うん。へえ、楽だからね、低いから。すごい、この曲線美がすごいよあ、立派だわ。めっちゃ雑草成長したね。そう間に合わないんですよ。広すぎるんですよ。だからそうすると俺も乗用型のモア持ってくるかなって。乗用型ここで使えるの？使える。そうなんだ。一回見てみたいけどね。うん、そうだね。あ、親戚が持ってるの？そうそうそう。引っ張り出す。引っ張り出すか。動いてるよ。どこまで持ってくんだろう。外れそう。あんまり一気に引くとそう怖いな。そこらへんくらいかな。あらーい、おーらーい、おーらーい。喋んないとあれじゃない。ほんともうちょいだろ。よいしょ。手離すよ。はいよ。一回乗っけちゃった方がいい。その手前だからやった方が邪魔じゃないんじゃない？そんなことないの？でかすぎて。下がる自信ない。とりあえずちっちゃいのから行こう。せーの。よいしょ。いいよ。よしいいよ。で、ゆっくりくるくる回してくるくる。よいしょ。よいしょ。よいしょ。微妙にね、多分足りない気がする。あ、上がった。おお、滑るね。せーの。ゴムマットが。せーの。オッケー。よいしょ。せーの。よいしょ。せーの。よいしょ。よいしょ。よいしょ。せーの。よいしょ。せーの。よいしょ。せーの。ああ、よいしょ。せーの。よいしょ。よいしょ。よいしょ。一人下にいた方が良さそうだよ。あ、いけるいける。せーの、よいしょ。せーの、よいしょ。足気をつけて。せーの、よいしょ。これが重量限界じゃないかな。一回軽トラの。やっぱ男性陣が2人いると違うね。
これわらびなんだ。なおさんちょっと今日つけてこっちにして。うん、一応見てるよ。車来ない。意外。大丈夫そうだ。うん。せーの、はい、しょ。あ、こっちが当たってる。やべえやつ来たぞ。周りがいいんだよな。回れ。で、ワイヤー。ワイヤー。皮が剥げてくんだもん。皮も出て。そう。よいしょ。おお、落ちるこっち。片方落としちゃってもいいんじゃないの？うん。首持ってくれ。落としてしまう。うん、落としてしまったら落ちるよ。よいしょ。なかなか強敵なやつだ。はい、オッケー。あ、いいんだいいんだ。 2回目ですね。これが変なの。はいよ。せいくんカッパ着なくて大丈夫？もう諦めた。せーの。せーの。シロアリペア。せーの。ちょっと頭だけから出てる。足気をつけてね。せーの。せーの。よいしょ。よし。オスが。一回マットを上げるから。せーの。よいしょ。せーの。よいしょ。せーの。お、いっぱいいっぱいが。うん、ついた。さっき3本持ってた4、5本目か。入った。はいよ。なんか軽トラ回してきた方が良くない？あらーい。もうちょいかな。もうちょい。ああ。せーの。これ絶対上がんねえよ。絶対上がんねえよ。ガス使うが。 3人でもやっぱ立てられないかな。今の状況は無駄だ。あ、そっか。せーの。それまたいでるとさ、やっぱどうしても可動範囲に限界がありそうに見えるけど。そうだね。ただ力が一番高温が入るからさ。ああ。でも持ち上がるのがさ、その直樹さんの見た感じ、また下より高くに上げなきゃいけないから、その大して無理だと思うよ。ね、大丈夫。いける。顔、ちょっと微妙に顔。顔、チェック持ってきたもんとそうね。せーの。よいしょ。ほら引っかかったじゃん。やっぱりまた引っかかったじゃん。チェンジ。気合を入れて行けばいいな。せーの。よいしょ。よいしょ。あ、ダメ。待って。耐えて。スイッと。おすごいです。せーの。まあ乗った。乗った。なんとかなる。せーの。よいしょ。これ回
回ればいいんだ。やってみるか。一回打ってあげて、なおさんはそっちから押ヒュしてッて押して。いくよ。せーの、よいしょ。せーの、よいしょ。せーの、よいしょ。はい、ここまで来ればなんとか。せーの、よいしょ。上がれ。いけそうだな。あ、いけそうだ。なおさんちょっとそっちやらないで。せーの、よし。せーの。やんないで濡らして掛け声だけせーの。なんでさっきは上がんねえんだ。多分ここの絞った分がちょっと高くなったからあでセックの持ってるところが熱下だったらいい、ここ。いくよ、はい。せーのせ上がんないいやー、なんだこりゃ。せーのせーの。上がったのは上がったけど。乗せれないんだよな。押した方がいいんじゃない？そうだねぐらいかせせーの。せーのよいしょ。いいよちょっと待ってなおさん戻るわ今度はもうロープ下に無理かなせあ、おう。せーの。よいしょ。よいしょ。ここまで来れば乗る。落ちだけ。そうだねこのまま。落ちたら最悪だ煽りやっちゃう？煽りこっちに攻めてよさそう。結構よいしょ。いいよ。せーの。よし。いけ。いけ。ダメか。ここまで行きゃオッケーだ。ここまで行けば多分坂で勝手に下がると思う。あとは安全運転で行く。あ、全然。だいぶ運べたね。こいつよりはこいつの方が楽だった。気持ちね。慣れの問題慣れるもん慣れか。なんで太いけどね。太さはこっちの方が太いけどね。多分慣れか。足危ないよ直樹さん。はいっと。よいしょ。おお、ぴったりはまった。お、やっぱこいつ重いよ。なんだかの方が。水分量かな。せーの。よし。うまい。もう一個こっち来てほしい気もするけど、回転だけできれば最高。あ、いいぞいいぞ。おー、いい感じ。もう行くと思う。おー、いい。ナイス。素晴らしい位置に入ったね。ベストじゃないですか。あとここにそうそう。ああ、いい感じ。それがユニークでユニックで運べるね、これなら。いいじゃないですか。よかったよかった。